算機の学習方法に関しておすすめの出版社のテキストありますか。僕の時代から変わってないと思うんですけども、僕の時代はタックをもちろん使ってて、で多分普通にランキング見てもタックさんのが一番いいんじゃないかなとは思います。テキストと問題集買うんだったらですよ。であと一応最近だとウェブでなんかその無料の講座とか解説してるところもあるみたいなんで、それはまあいいんじゃないですか。無料をまずやってみて、それで合格するんだったらコスパいいでしょうし、でちゃんとした予備校のところが出してるやつがあるんで、それやってみたりとか。で本当に今おっしゃったような出版社のテキストって言われちゃうとタック出版とかがもう老舗、はい、老舗中の老舗だと思います。ぜひ頑張ってください。簿記3級はね楽しいですよ。僕も大学2年生の時かな、1年生の後期か大学生の2年生の前期で受けたんですけど、初めてその社会との接点を持ったのが僕簿記だったんですよ。それまでは高校受験とか大学受験で同志社大学までは行ったんですけど、まあ言って学生じゃないですか、学生の村で生活してたんですけど、簿記っていうのを初めて知ってですね、習って、あ、社会、大人ってこうやってビジネスしてるんだとか、あ、こういうふうに経済って回ってるんだと、あ、売上ってこういうふうに立つんだとか、あ、売上立つだけじゃなくて代金の回収ってこうやるんだとか、でさらに代金の回収が貸し倒れって言うんですけど、回収できないことがあるんだと、そもそもとっていうのを知ったりとかですね、だからそういうのを初めて社会の接点を知ったのが簿記だったんで、それは本当によやってよかった、しかもよかったです。本当に多分一番メインストリームを習ったので簿記っていうのが経済の中で、それはよかったですね。なのでぜひやってください。めちゃめちゃ本当にこれはおすすめです。 FP とかね、もちろんいろいろ秘書検定とかいろんな検定あるんでしょうけど、やっぱりその経済、この資本主義経済で世の中回ってますから、その土台ってね、やっぱりその会計って切っても切り離せないんで、やっておいてよかったなと思います。ぜひ頑張ってください。将来的に公認会計士を目指すにあたって、簿記3級をやっているうちに意識した方がいいことってありますか。全体像を俯瞰してみるような練習はしておいてほしいです。どうしても簿記3級だと最初は簿記1巡とか確かに見せてくれるんですけど、やっぱりそのいきなりね、現金取引とか小切手とか手形とかって科目個別論点に入っちゃうんですけど、じゃあそれって、じゃあ手形ってどこに行くんだろう、財務諸表ですよ。あ、手形は BS かなとか、PL には乗らないよねと。ただ手形の損ですよね。損益は PL に行くよなとか。そういう感じで全体像を見るように勉強してるといいかなと思います。で、まあ今も言いましたけど、小切手とか預金、現金預金とか、まあ減価償却とかもそうですけど、個別論点もそうなんですけど、それやると、次じゃあどういう処理をして決算書まで行くのかなっていう、この簿記の一巡、さっきも言ったんですけどね。事象があって、それを帳簿、仕分け、切って、でそれを総勘定元帳、補助元帳で、それを資産表にまとめて合計残高資産表ですよね。それが決算整理前、決算整理後に分かれて、決算整理後の残高資産表を作って、で、損益計算書、貸借対照表に、ま、行くんだと。そこら辺の一巡を知ってるようなメンテですよね。自分でアンテナは定期的に貼っておいた方がいいかなと思います。簿記3級の最初とかに簿記一巡とかも載ってますし、意外にそういうマクロな視点を持っておくといいと思います。自分が何してるかが分かるので。簿記に苦戦しています。ある時急に成績が伸びることがあると聞きますか。本当でしょうか。また小山さんの肌感覚でもそんな時はありましたか。まあそうですね、まあ点と点が線につながる時はあるとは思うんですが、まあ確かにある程度の習熟度だったり勉強量がいるかなとは思うんですけども、まあ、それをボケーっと時間待ったらできるかっていうと、ね、もちろんそうじゃないので、一個一個の個別論点をまず理解してみてください。で、まあ、もうちょっと言うと、その前の前提ですかね。まずそもそも決算書、財務諸表っていうのがあって、PL、BS、CS っていうのがあって、これがいわゆる財務三表ですよっていうのがあって、じゃあ次、簿記の5要素っていうのがあって、例えば貸借対照表だったら資産、負債、純資産。ありますよね。で PL だったら収益費用ですよね。でキャッシュフローだったら3つのキャッシュフローで、営業財務、投資キャッシュフローっていうのがあって、で基本的には、PLBS は発生主義で、収益は一部実現主義。ただ CS っていうのはそういった発生主義で、ある意味機関会計が歪められてしまったので現金主義に戻したんだよっていう、一旦そのマクロなところを持った上で、さらにその決算書行く前っていうのは TB っていうんですけど、トライアルバランスですね、資産表っていうのがあって、でその資産表に行くまでには GL って言って、総勘定元帳っていうのがあって、でそこまで分かった上で、その GL 仕分けに起こすのに今この個別論点をやってるんだ、例えば固定資産をやってるんだ、リース会計をやってるんだっていうふうに、まあ、一個一個の論点は潰していくんですけど、それがさっきつながってるシナプスって言いましたけども、そういうふうにブレイクダウンしてって、今ここをやってるんだ、個別論点なんだってやれば、今僕これ空で当たりますけどね、会計士だから空
空で言ってますけど、会計士でもこういう風になんかあんまり教えれる人いないと思ってるんで、こういう風にやっていくと多分簿記って何でしょうっていうのが分かってきて、個別論点とあくまでパーツですから、パーツを苦手な論点なくしていけば基本的にはもう穴がないと思いますから、ぜひ頑張ってみてください。なので個別論点とかをもう反復で、その個別論点がどのように財務諸表になっていくんだっていうのを意識しながらやってみるといいんじゃないですか。よく簿記一順って言われると思うんですけど、まあ、それを意識しながらぜひやってみてください。